聴覚障害者協会の強い思いから、国技会の協力のもと、1986年8月に発足。太鼓の響きを体で感じ、仲間の足元を見てリズムを合わせ、目と手で合図を送り踊ります。得意のアイコンタクトでピタリと決めます。笑顔と息の合った